こんにちは、ミニマリストのぞみです。このチャンネルではミニマリスト歴7年の私が物や家事を最低限にして自由に使える時間を最大化するコツを発信しています。今日は捨てにくいものの捨て方についてお話ししていきたいと思います。よろしくお願いします。よく思い出のものやいただき物、買うときに高価だったものに関して手放したくてもなかなか手放すことができないという相談を受けます。手放す思考や取っておく場合の管理方法など、我が家の実例を交えてお話ししていきます。手放したいけれどなかなか手放せないものにはどんなものが考えられるかというと、思い出のもの、写真とかアルバム、日記帳や記念品とか、あと子どもの作品とかですね。あとは最近やっていない趣味のもの、人からのいただき物、購入するときに高価だったものなどが挙げられるかと思います。そもそもそういったものは片付けを進める段階でかなり難易度の高いものになります。また一度手放すとそのものは二度と手に入らない場合もあります。子どもの作品なんかは本当にその代表例かなと思っています。したがって片付け始めに取り掛かるものではなくて、片付けが進んでいってから向き合っていく方がいいかと思います。そして迷ったら無理に手放す必要は全然ないと思っていますし、一旦は取っておいても OK だと思っています。そしてまた次回片付ける時にもう一度向き合うという形がいいんじゃないかなと思います。ちなみに私の場合は2回迷ったら手放すというふうに決めています。ただそういった手放しにくいものがあまりにも多くなってしまって実用品が取り出せなかったり生活に支障をきたしてしまっているのであれば見直す必要があるかなと思います。それではどのように見直したり管理していくべきなのか、一つ一つお話ししていきたいと思います。はい、まずは思い出のものの見直し方、管理方法ですね。思い出のものは写真やアルバム、日記や記念品、子どもの作品などがあるかと思います。先ほども言いましたが、こちらは手放したら二度と手に入らないものに入るかと思います。写真とかは今は別かと思うんですが、なので、無理に減らさなくてもいい場合もあります。私の場合、思い出のものの中で取っておいてあるのは子どものアルバムと、あとは子どもの作品ですね。子どものアルバムは娘が生まれた時から毎月アルバスというサイトで注文したものをこちらの無印のアルバムに保管しています。撮った写真はスマホでいつでも見られるのでアルバムを作るかどうか自体迷いましたが、こちらは後から見返す機会が多いので作っています。ちなみに私のスマホ内の写真のバックアップは Google フォトで撮っています。はい。で先ほど紹介したアルバムですが、今のところスペースが空いているので取っておいても OK という考え方で、キッチン横のこちらの収納に保管してあります。一番上の段ですね。ここからここまでになります。我が家のように収納に余裕があって思い出のものを取っておいても実用品が問題なく使える場合はこのように保管しておいても問題ないと思います。普段活動している時間が一番長いリビングダイニングの近くにこのアルバムがあるっていうことも、アルバムを頻繁に見返せている要因になってくるかと思います。はい、続いて子どもの作品ですね。こちらは一旦持ち帰ってきたものを娘が飾りたいと言ったら、プレイルームのここの壁ですね。ここにギャラリーとして飾るようにしています。そして次の作品を飾る時になったら、前の作品は写真に撮って物自体は手放すというふうにしています。はい、で前の作品は写真に撮ってということで、写真を撮ったら作品だけのアルバムを作るのがポイントかなと思っていて、こうすることで作品集として見返して楽しむことができます。このファイルには子どもの作品しか入れないということですね。うちの娘はまだ2歳で小さいのでちょっとまだ難しいかなと思うんですが、学年末に親子で話し合いをして残すものを決めてもらうというのもいいかなと思っています。こちらの保管方法の詳細は過去にブログでもお話ししていますので、よろしければ概要欄からご覧いただけたらと思います。
思い出の品について他にどのような保管方法があるかというと、一般的には思い出ボックスを作るという方法があります。ちなみにこちらは夫の思い出ボックスになっています。保管する分量を決めるということですね。思い出ボックスを1人1箱分とか棚1段分といったように具体的な数を決めます。その箱が溢れそうになったら中身を見直して手放すものを写真に撮るなどします。その時にまた箱を増やすとキリがないので、箱の数は1箱と決めます。個人的には迷ったらその中へ入れて取っておけるという安心感があるのでいいなと思っている方法です。はい、続いては最近やっていない趣味のものですね。例えば我が家の夫はこちらのテニスとかバドミントンのラケットを持ってたんですが、5年以上使ってなかったんですね。でこれなんで捨てないのっていうふうに私が聞くたびに、これからやるかもしれない、まだ使えるっていうふうに答えてたんですね。それが最近になってようやく手放してくれると言ったので、どういう考えで手放せたのかを聞いてみました。すると自分自身について聞かれた時、例えばあなたは何が好きですか、趣味は何ですかとか聞かれた時に、今は大して使っていないもので自分を語るのが嫌だと思ったと言っていました。具体的にどういうことかというと、夫の場合は昔はテニスをやっていたんだけどみたいな感じですね。もうそういう風なものは捨てていいというか、捨てたいものになったとのことでした。このように自分について人に話すと仮定して、話したいと思えるものだけを取っておくべきなのだろうなと思いました。続いてはいただき物ですね。こちらの絵本は私の母からの贈り物で、私がリクエストしたものになります。でこちらの図鑑は息子の出産祝いで友人に欲しいものを聞かれた時に、それぞれの友人に対して2冊ずつ買ってもらったものの一つで、全部で図鑑自体は4人に頼んだので8冊揃いました。このように欲しかったものであれば別ですが、特に欲しいものでなくても人からいただいたものやプレゼントは無条件で取り置くべきだという考えを持っていらっしゃる方もいるんじゃないかなと思います。そういった方は相手思いの非常に優しい方なんだろうなと思います。一方であげた方はあげたことで満足しているといった現状もあります。もらった側は全て取っておいてしまうと片付けが全然進められないんですよね。もらい物は取っておくべきというのは物に対する思い込みかなと私は思っています。プレゼントは気持ちの授受が目的で、受け取った時点で9割以上その役割は終えていると言ってもいいかと思います。なのでもらい物で今の生活で使わないものは手放しても問題ないと思っています。いつまでも使わないで取っておくよりも、できるだけきれいな状態で手放して他の方に活用してもらった方が物にとってもいいだろうと思っています。私が選ぶ贈り物で大切にしている考え方と実際に選んでいるものに関しては過去に動画でもお話ししているので、よろしければ概要欄からご覧いただけたらと思います。はい、最後は購入するときに高価だったものです。こちらは夫からもらった大切な婚約指輪とピアスなので手放すものではないんですが、イメージとして写しています。買う時に高かったので今使ってなくてももったいなくて捨てられないというお悩みは本当によくいただく相談の一つです。ブランド物などにも当てはまるかと思います。こちらは今現在使ってなくて生活できているけれども、実際に手放そうとすると迷いが生じるものになっています。でその迷いが生じる原因は所有する時の動機で、結構奮発して買ったんだからという気持ちが手放すことを妨げているんだと思います。そういう方は所有する時という過去ではなくて今現在のご自身の気持ちを考えてほしいんですね。自分の生活や気持ちにいい影響を与えているものであれば取っておいても良いと思います。この場合でもその中でもとびきりのお気に入りのものだけを残して他は手放すということを考えられます。またよくよく考えてみると、見栄や所有欲を満たしているだけでいらないかもと感じることがあるかもしれません。
その場合でもいきなり減らすことにはやっぱり抵抗があると思います。なのでこれを売って自分がより幸せを感じられることにお金を使うというふうに考えると手放せるかもしれません。はい、ということで今日は捨てにくいものの捨て方についてお話ししました。今回挙げた捨てにくいものは必ずしも捨てた方がいいと言い切れるものは少ないと思います。だからこそ自分なりの判断基準を持つことが大切だと思いますので、今回の動画を参考にしていただけたらと思います。次回も私たち家族が最低限のもので暮らしているメリットや方法をお伝えしていきます。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。